黙々と働く無言の戦士愛すべき軍馬も、気候風土の異なる大陸では病気もすればまた壮烈な戦士も遂げて祖国への忠誠を尽くしています。ここは中品鎮港に設けられた軍馬の療養所。不幸にして病魔に侵され砲弾に傷ついた多くの軍馬が送られてきます。あそこが痛い、ここが苦しいと物言うによしなき軍馬は優しくいたわってくれる兵隊さんを唯一の頼りに再起の日を待ちつつ病魔の克服に努めています。人間よりも大きな馬が親に甘えるように懐く姿はなんといじらしくも可愛いものではありませんか。かくて病癒えた軍馬は再び戦線へご方向の稲垣も高々と出動して行きます。これら軍馬の武運長久を祈りましょう。